こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日取り上げる目ではプアオレナです。オレナっていうのはターメリックのことで、このプアオレナってどんな花なのかなと思っていろいろ調べてみてもですね、地下茎のところが紹介されていることが多くて、プアオレナがどんな花なのかなかなかイメージしがたいところがあるんですけども、どうも花は咲くには咲くんですが、葉っぱに隠れてあんまり外から花咲いてるって分かるような仕方では咲かない花みたいなんですね。そんなプアオレナに例えられてる、誰かのことが語られてる、メレなんですけども、どんな内容なのか最初のところを見てみたいと思います。プアオレナプアモエバレ、プアオレナに語りかけてるんですけども、そのプアオレナっていうのはプアモエバレ、モエっていうのは、眠ってる横たわっているっていう意味ですけども、眠ってるお花なんですね、プアオレナは。イカナヘレエモエネイ、イカナヘレっていうのは森ですけども、イカナヘレ、森の中でエモエネイ、眠ってる、眠りについているプアオレナ。カウアのエマカリ、繊細なミストに、包まれて眠ってるんですね。アラマイ、このオキナがついてるとアラは香りですけども、このアラは萌えと対になっている言葉で、萌えは横たわる、眠る、アラは起きると、目覚めるっていう意味です。でアラマイ、目覚めなさいと眠っているプアオレナに呼びかけてるんですね。ほういけまい、ほういけっていうのは見せる、ショーっていう意味ですね。なので姿を現しなさいと呼びかけてる。何を見せてほしいのかと。イコウ何、コウはあなたの王ですけど、あなたの美しさを見せてくださいと。プアオレナプアオレナと。やっぱり隠れてですね、なかなかその姿を見せてくれないプアオレナなんですね。そんなひそやかなというか、つつましやかというか、そんな花に例えられてる誰かって、どんな人をイメージしてこの歌を歌われてるのかなと、そんなあたりから、このメレの世界を探っていくといいんではないかなと思うんですけども、いろんな花に例えられているメレがある中で、なぜこのプアオレナなのか、地味なプアオレナなのか、そのあたりがこのメレのキーポイントかなと思います。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、終わります。